Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3 100 Poets, 1 Verse. Module 23. Poem 64 to 66. Presenting human emotions, admiration, regret, loneliness. UGC EPG Pathshalaへようこそ。デリ大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー3、100人一首。モデュール23。歌64から66まで。人間の感情を表す。感謝、後悔、寂しさ。まず64の歌を読みましょう。朝ぼらけ、宇治の皮切り、絶え絶えに現れ渡る、せいぜいのあじろぎ。この歌を旧仮名遣いで書くと、朝ぼらけ、宇治の皮切り、絶え絶えに現れ渡る、せいぜいのあじろぎとなりますが、読むときに気をつけなければならないところは3つあります。宇治。宇治の字は地を書いて、点々と書きますが、読むときに宇治ですね。しに点々というような発音になりますが、もう一つのところは、皮切り。皮切りの皮。わははと書きますが、読むときにはわになります。もう一つのところは、現れ。現れのところにもわをはと書きますが、読むときにはこのははわになります。ですから、読むときにはこの3箇所に気をつけなければなりません。もう一度読んでみましょう。朝ぼらけ、宇治の皮切り、絶え絶えに現れ渡る、せいぜいのあじろぎ。この歌は、霧に満たされている宇治川の冬と、かくれんぼするあじろぎの美しさを示す歌であります。これは大事なポイントですね。この宇治川の冬とかくれんぼするあじろぎの美しさを示す歌です。作者の説明に入ると、作者のゴンチュナゴン貞頼は、平安中期の苦行歌人であります。チュナゴン小に兵部教となりますが、この作者の歌集には貞頼集があります。51集以下の直線集に入手しました。監督2年1045年、全部で51歳まで生きていました。歌の意味にも
入りましょう。冬の夜が白いと明けてゆく頃、宇治川の川面に立ち込めた朝霧が途切れ途切れになり、その絶え間から次々と現れてくる為替のあじろぎよという意味になります。語彙をもう一度見ましょう。ここに語彙は大事な役割を果たしますから、まず第一語彙は朝ぼらけですね。朝ぼらけは夜明け方、あたりがほのぼのと明るくなる頃ですね。宇治の川霧。宇治川は京都南部を流れる川です。琵琶湖の南から流れ始める瀬田川の下流、京都府に入る手前から桂川と合流して木津川と淀川となる大山崎のあたりまでを言います。絶え絶えには途切れ途切れということです。この場合は川霧がきれきれに薄れていき、晴れてくる様子を表しています。現れ渡る、あちこちに現れてくるという意味です。せいぜいの、ここにせいは川の浅いところの意味になります。あじろぎ。あじろぎは冬にひよう、魚ですね。ひようは氷の魚ね、氷になっている魚とか、ひようを取る仕掛けであります。川の浅瀬に杭を打ち、巣という竹や木で編んだザルを仕掛けるもので、当時平安時代ですね。当時平安時代の宇治川の風物詩でありました。あじろぎはあじろの杭のことであります。早速、鑑賞に入りたいと思います。川霧の昇るひんやりとした朝の空気が感じられそうな和歌であります。公式のない詩をからかった貞頼がこのような和歌を読んでいるというのも、歌人の違う一面が見られて面白い歌であります。かげろ日記、源氏物語とさらしな日記にも、あじろうは宇治川の冬として示されています。もう一度大事な語彙を読みましょう。朝ぼらけ、宇治の川霧、あじろぎ、かげろ日記、さらしな日記。この3つの語彙、朝ぼらけ、宇治の川霧、あじろぎはこの歌の中に説明されていますが、あとの2つの日記、かげろ日記、さらしな日記は平安時代の大事な日記ですね。
上流日記ですね。これは他のところにもよく見て読んでください。ですから、この大事な語彙をよく理解して、鑑賞も読んで、この歌を楽しんでください。65歌に入りましょう。他の説明の前に、まず歌を読みたいんです。恨みわび、干さぬ袖だに、あるものを恋憎ちなむなこそ惜しけれ。この歌を旧仮名遣いで書くと、恨みわび、干さぬ袖だに、あるものを恋憎ちなむなこそ惜しけれとなります。旧仮名遣いで書くと、恋はコーヒー、いはひになりますが、惜しのおは、例えばリンゴを食べますのおになりますが、読むときに普通のおですね。ですから、この2箇所をちゃんと見て読んでいてください。書くときは少し違いますが、読むときはまた現代語の言葉遣いですから気をつけてください。もう一度読みます。恨みわび、干さぬ袖だに、あるものを恋に口なむなこそ惜しけれ。この歌の大事なポイントは何でしょう？ちょっとここで考えましょう。恋で苦しんでいる女の心はもちろん、その苦しさは世間が見たら自分の名も落ちる恐れが深く入っている歌だと思います。恋の苦しさですね。この歌を書いた作者ですが、相模ですね。相模は平安時代中期の上流歌人であります。音侍従とも言います。父は源頼光と言われます。相模の神大江の金頼の妻です。一条天皇、お嬢終始内親王に出仕しました。1035年頃、8年ぐらいですね。ガヤの飲水各歌合わせにも参加しましたし、天気4年、午後宮弘子歌合わせなどにも参加しましたし、50週以下の直線週に110ぐらいの週が入っています。これから歌の意味を分かりましょう。歌の意味は、人のつれなさを、悩み、悲しみ、涙に濡れて乾く間もない
袖がやがて朽ちてしまうだろうことさえ切なく口惜しいのに、その上、この恋のために立つ浮で朽ちてしまう我が名がまことに惜しいことですよという意味になります。語彙も見ましょう。恨みわび。恨みのわぶは気力を失うという意味です。恨む気力も失ってという意味になります。恨むこともできないですね。そういう力も失ってしまいます。干さぬ袖だにあるものを、干さぬ袖はいつも泣いて涙を拭いているので、乾く暇もない袖という意味になります。副助詞だには何々でさえのような意味で、ほどの軽いものを示して、軽いものを示して、重いものを類推させることです。あるもののあるの前に、口惜しを補って考えられます。ものをは、袖が朽ちるのをさえ悔しいのだからと、後で恋で悪い噂が立つことと比較しています。恋に口なむ。なこそ惜しけれの名は評判の意味です。こそは強調の意味です。皆さん、このこその使い方はよくわかるでしょ？主張します。例えば、今日こそ、今こそ。失恋の噂で汚れてしまいそうな私の評判がとっても残念だという意味になります。次に鑑賞を見ましょう。恋する相手の冷たい仕打ちに突風して嘆いている様子が目に浮かぶような和歌であります。振られたらしいよなんて噂が流れていくような恐れがここに入っているようです。自分の評判が落ちることを心配しているのでしょうね。こんな風に言わなければならないくらい、相手の仕打ちを恨めしく、怪しく思っているのであろう。この歌の大事な語彙は、恨みわび、干さぬ袖、恋に朽ちるな惜しですね。ですから、恨みわびはもう一度考えてください。干さぬ袖。涙に濡れていく袖はまだ乾いていないのに、私の名はあなたの恋に落ちて悪くなるという恐れとか、
ね、恋に朽ちるの意味も覚えていてください。なはここに浮きなですね。私の評判とか悪くなりますね。推しは私の名は悪くなるので、こういうことは推しと思います。推しは残念とか、ね、そういう意味に入ってます。こういう語彙をちゃんと覚えて、理解して、歌をもう一度読んでいて楽しんでください。これから66の歌を読みます。もろともに哀れと思え、山桜、花より他に知る人もなし。この歌を旧仮名遣いで書くと、もろともに哀れと思え、山桜、花より他に知る人もなしとなりますが、もちろん書くときに哀れのははと書きますが、読むときにはこのははわになりますが、もう一つのところは思えはへですが、書くときにはへと書きますが、読むときにはえになります。ですからこの2箇所をちゃんと見ていてください。もう一度読みます。もろともに哀れと思え、山桜、花より他に知る人もなし。この歌の大事なポイントを見ましょう。何でしょう。この歌は人の寂しさと孤独を示しています。深い山の中、修行している作者と山桜が一緒に寂しい気持ちだと歌人が美しい桜を見て感じていると言えますね。つまりここに山桜は擬人化されていると考えられます。皆さん、この擬人化は何回も来ていますが、ちゃんとしたところにこの擬人化の定義も出されていますので、それを見て理解してください。この歌の作者は、先の大僧正行尊は1054年から1135年まで生きていました。平安時代後期の天台宗の僧侶歌人で、源元平の息子でした。10歳で父と死別して、12歳で出家しました。その後、密教および修験道の修行に励ました。その後、鳥羽天皇の即位とともに、ご辞祖に選ばれ、円成寺の大僧正を得て、81歳で死にました。この作者は、歌人として活躍しましたと知られていますが、歌集に行尊大、僧正集などがあります。歌の意味を見ましょう。山桜よ、
私がお前をしみじみと愛しく思い、お前も私のことをしみじみ愛しいと思ってくれ。この山奥に花であるお前のほかに知り合いもおらず、ただ一人なのでありますから、早速語彙も見ましょう。もろもとに一緒にの意味です。山桜も私も一緒に寂しいということですね。哀れと思え、しみじみと愛しの意味です。哀れは平安時代の文学とか和歌とか上流日記とかいろんな作品の大事な概念ですから、ちゃんと読んで分かってください。哀れ者もこれと関係がありますね。源氏物語の山桜。山桜よと呼びかけた言い方です。花より知る人もなし。花は山桜で、知る人は心の通い合う人と共感し合える人の意味です。ですから、この山奥に花以外、花はここに山桜ですね。ですから、この花、山桜以外に知る人も、心を知る人も誰もいません。ですから、山桜と私だけここにいます。早速、願書も見ましょう。ここに山桜は擬人化されていることの美しさがあります。仏教、修験道の修行者として入山していた作者の行尊は、風に吹き祈りながらも美しい咲いている山桜を見るや否やもろもとにと呼び出さずにいられなかったのです。孤独に、もう一度、孤独で深い山の中で修行する作者は、密かに咲く山桜に自身の姿を重ね合わせて、お互いにそれぞれの感動を分かち合おうと呼びかけた場面を描いた和歌であります。とってもしみじみな和歌で、とっても美しい和歌でありますね。ですから人の心と自然の花、山桜の心は一緒になっているでしょう。一緒に同じような感情を持っていると思います。とっても美しい和歌です。人の心を知るべき自然ですね。ここに大事な語彙をもう一度見ましょう。もろともに一緒に、山桜よ、私とあなた山桜一緒に、寂しいですね。孤独さを感じているということです。
山桜はまた山の桜、山の花ですね。知る人は心のこととか心のことを通う人とか心を知る人の意味はここになりますが、擬人化というような本当は作者は相手とか恋人に言いたいんですけれども、そこは誰もいないんですね。ですから人間の代わりに、恋人の代わりに山桜を使っているというのは擬人化されています。ここに山桜は擬人化になっているという意味になります。ですから擬人化は和歌に対してこの百人一首の中に何回も擬人化という表現が出てきていますが、あるところにこの擬人化は特別に定義されていると思いますが、そこにもまたもう一度見てください。